2023年8月、としふみは絶望していた。北海道の8月ってこんなに厳しい気候だったっけ？皆様お元気でしょうか？フィッシングルームティーズです。2023年の夏は連日の30度超えに加え、長く居座った2つの台風が影響した高波で、ホームにしている苫小牧では釣りをするには少々危険な状況が続きました。昨年は毎朝のように出勤前の釣りを楽しんでいましたが、今年の8月はたったの2回だけ。7月の釣りが驚くほど調子が良かっただけに、なかなか釣りをすることができない8月は絶望的に退屈な日々を過ごしていました。よし、はい、皆様お元気でしょうか？お久しぶりになっちゃいました。シングルームティーズのとしふみです。今日は日本海にやってきました。8月もう下旬に差し掛かってしまいましたね。で、ターゲット一応青物ですね。まあ、欲を言えばブリクラスがかかればいいんですけどね。まあ稲田サイズでも、まあ、ふくらぎでもいいんですよね。数釣れたり、ちょっとね竿が曲がれば、それで今回は来た甲斐があるかなと思います。時期的にブリクラスは厳しそうですが、函館では稲わらクラスが大フィーバー中。日帰りで函館遠征する勇気はないので、しりべしの日本海でチャンスはないかと調査してみることにしました。午後1には帰宅しないといけないので、8時半がタイムリミット。久々にロッドが大きく弧を描くように集中してキャストしていきます。さあ行くぞ。使用するタックルはライトショアジギング用のタックル。ルアーは水深を考慮して 40g のメタルジグを中心に組み立てていきます。ここでとしふみのジャークの仕方を紹介します。楽だからこのやり方をしているだけで正解ではないかもしれませんので、参考程度に見てください。基本的にはワンピッチですが、ルアーの動きがワンパターンにならないようにツーピッチやフォールを織り交ぜます。ジャークの強さも微妙に変えるようにしています。ロッドの操作は手首と肘を使います。通常はエンドグリップを脇に挟んでジャークしますが、としふみは軽量なタックルの時に限り肘でエンドグリップを押し、手首で引き上げ、リズムよくジャークしています。お魚追ってきてた。追ってきてた。おお、チェイスあった。チェイスありましたよ。ブリは大きな群れで回遊するので、姿を見たら大チャンス。とにかくキャストして、水中でルアーが少しでも長く泳いでいるようにします。やっと来た。はいはい。しかもちょっと、おお、ちょっといいよ、引きが。よしよしよし。おお、ちょっと低いよ。よいしょ。おお、結構低い低く。ぶちまがった。あ、抜けた。抜けちゃった。バラしてしまっても落ち込んでる暇はありません。キャストすればまた反応があるはずです。よし。ちょっとね。次、激闘ジグ行ってみましょうね。激闘ジグの 40g ですね。トレブルついてて取れちゃったかもしれないんで。トレブルなしでフロントフックだけで、しっかり底取って丁寧にやってみましょう。よし、来た。はい、来た。よしよしよし、今度は大丈夫でしょう。よし、今度はね、激闘ジグとね、カルティバのフックなんで大丈夫なはずです。よいしょ、今度はさっきより引かないかな。
あ、抜けちゃった。また抜けた。うっそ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 。またバラしてもらった。ちょっと強引すぎるかな。もうちょっと慎重にやり取りしなきゃダメかい。竿が柔らかすぎてフッキングが決まんないかな。そんなことないよね。あ、また来た。もう入れ食いだな。でもあ、でもなんだ、いや今度はちょっと丁寧に。おお、なんだ、ゴンゴンゴンって。今度は丁寧にいきたいですね。魚をキャッチしたいです、どうしても。魚をキャッチしたい。あんまり強引にいかないように。でもさっきよりはやっぱ1匹目の時の方が引いたな。いいとこで GoPro の充電切れちゃったんですけど、撮りました。ちょっと撮った。ちょっとね、ふくらはぎですけど。何本かな ?30 ぐらいですかね。30ぐらいのふくらはぎです。とりあえず久々の魚ですね。ポーズは逃れました。ここまで来て。ああ、よかったよかった。夏を楽しみます。よし、はい、すいません、電池が切れてしまいます。申し訳ないです。バッテリーが夢中になるあまりバッテリーみんな忘れてましたね。はい、スキットルアーは激闘ジグですね。激闘ジグの 40g しっかりそこ取ってすくい上げてたら、しゃくり上げてたらね、かかりました。もう一丁。よかった。でもあのサイズでもやっぱいると楽しいですよね。よかったよかった。いや、でも1匹目の方がやっぱ引きよかったな。うわ、落ちパクだもん。ほらすごい色は落ちパクですね。おお、よいしょ。またバラさないようにね、ちょっと今度最後まで最後までキャッチのとこまでいけるように慎重に行きましょう。今2バラシ、2バラシ、3バラシ。おー、ちょちょちょ、同じとこに結構いんのかな。ちょっとあまりにも差を立てすぎるとバレてるんで、ゆっくり行きましょう。よしよし、おー、おいよいよいよ、同じぐらいですね。よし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 、いきます、あげますよ。よし、はいはい、また同じぐらいだけど、でもちょっとサイズアップかな。乙女までしっかり落として、1、2、3、4、5。あった、ほらすごいもん。まあ同じぐらいですかね。おわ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 、いやー、うわー、でもそんな大きくない。まあでも30ぐらいですからね。おおロットもライトなんでね。よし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 、しっかりそこ取ってやってたらもうはまりますね。よしよしよし、いるかな、見えるかな。あ、見えたね。よいしょ、潜る潜る。よし、ここにいます、あげますね。せーの、よいしょ。はい、また同じくらいのサイズかな。でも細長いですね。長い長い。
ね、ロッドもライトなんでね、やっぱ曲がるんでね、打ち曲がるんで楽しいですよね。でこれ多分5キロクラスの魚だったら難なくまでならね、難なく取り込めるはずなんで。よっしゃい。おお、突っ込む突っ込む突っ込む、おお、突っ込む突っ込む。こっちに泳いでくる。はい、おー、ナイスフィッシュ。はい、ナイスフィッシュ。また30ぐらいですね。30ぐらい。はい、あと、よーし、よし来た、よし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 、あげますよ。ほいと、ほいほい、行こう行こう行こう。結構ね、なんかコツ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 当たるような感覚があって、乗らないけど多分ルアーにアタックしてたのかなみたいな。うん、こっちに向かって潮流れてきてるんでね、ちょっとチャンスよ。いる、あ、いました。はいはいはい、よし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 、また来たぞ、また来たぞ。もうね、触るんですよね。おお、頑張れ、おお、頑張れ。よしよし、あんまり無理やりやったらまたバレちゃうから。よしよし、下に結構突っ込むからやっぱりサーフと違うな。よし、上げます。はいよ、よし。お、さっきよりちょっとブリブリかな。でもまあサイズはそんな変わんないかな。これもまた同じぐらいですかね。はい、ナイスフィッシュ。はい、あと、ほい、しっかりそこ取って、しゃくってしゃくって、で当たるとやっぱりコンコンコンって、ね、針に乗らなくても色は触るんで、それをちょっとなんかうまいことほらほらほらみたいな、クエクエクエみたいな、そうそう、こういうことですね。よしよしよし、すごい色も、よいしょ、よし、3連発、よっしゃ、入れ食いや、またまた戻ってきた、クラゲが。よしよしよし、おい、このロッドの曲がりコルトスナイパーのライト、よいしょ、おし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 、あ、抜けた、あ、抜けた抜けたちょっと良かったな、サイズ。よっしゃよっしゃ、もうちょっと、あと1匹、あと1匹。まあ大体そうだね、青物って大体同じようなサイズで回遊してるから、まあまああの辺なんですよね。あれにもしかしたら混じってるかもしれないけど、まあまあ大体あんなもんなんですよね。いやでももう十分十分、もうロッドぶち曲がったもん、楽しかった。外しちゃったな、もったいないな。おった、あ、来た、はいはい、はいはい、よしよし、よし、よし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 、重い重い、パワーがやっぱあるんだよね。お、危ない危ない、よっしゃ、いいよ。はい、やった。これちょっといいサイズじゃない、測ろっか。一応測りましょうか。今日のオーラスかもしれないし、今日の最後かもしれないんでね、一応サイズ測りますか、どんな変動サイズ感だったのかっていうの。あ、まあ30、35近辺ですね。よしよし、はい、35でしたね。はい、ありがとう、ブリになって帰っておいで。よっしゃ、
もうさすがにタイムアップかな。時間切れですね。いやー、久々にロッドがよく曲がって楽しかったですね。そんなね、なんか自慢できるような超過ではないですけど、でもね、いや本当にめっちゃ嬉しいですね。8月に入ってやっとまともに釣りらしいことしてますね。本当に良かったです。もう魚たちに感謝ですね。はあ、またね、なんとかね、今度はホームに帰って超過上げられるように頑張ろうと思います。それではこの辺でお別れですかね。フィッシングルームティーズのとしみでした。皆さんもね、暑い、まだまだ暑いですけど、体に気をつけてね、釣り楽しみましょう。それではまた。